最高だよお前。よしよし勝った。よしこのままじゃ突き進んだろうかな。じゃあお前第1ラウンド終了。距離は全然合ってる。分かった。でパンチもいいから、もうちょっと距離のパンチ、ちょっと近いです。はい、2ラウンドね。分かった。合わせてから、ちょっと自分でドンってやったら、ちょっとこっちに動いて、そこから狙い、こっちからと、こっちからと。できたな。うん。ラウンド2! ナイス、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 第2ラウンド終了。あんたお前のが全然上ない。やってきたこと全部出てんだからよ。おい大体よ。じゃあ勝つぞ。よし、やってるんだ、やってるんだ。カザネ選手 52.9kg です。計量クリアです。ほんまに自分自身すごい楽しみなんで、すべて明日にぶつけてやろうって感じです。はい、いいっすね。わあ。おお、試合か。ステージちょっと見てみるか。はい。ステージ。あ、この感じか。プシュッ。プシュッシュッシュッ。ブルブルこな。長い。なんで見ようじゃんすか。え、こんな初めてか。うわあ、こここう。そっかそっか、意外と長いな。全部一番だろ。やばい。調子いい時です。なんか実感がやっぱ湧くっすね。試合やなっていう。ちゃんと入場もでかいとこであるのは割と初めてなんで、テンションすごい上がってるし、マジで期待しててほしいです今日は。いやでもエディオンはなんか俺も2回かな今までやったけど、やっぱいい雰囲気ですね。多分カズネのタイプ的にはこういうでかい会場の方が多分緊張しないでリラックスしてゴールを見てくれみたいな、そういう気持ちに多分なるからいいんじゃないですか。多分カズネに合ってると思うんですけど、まあもう
会長とね、ここまでずっと、もう多分毎日一緒にやってきてるから、もう多分2人で、ここまで作り上げてきたと思うんで、もうそれを信じて本人がやるだけかなって感じ。止まってから、マジ楽しみにしてた。マジ楽しみにしてた。一番伸び伸びできて、ほんま全員マジ、見とけよって感じ。見とけ、ボケがするな。Let me walk, oh, stop, time now. This is right! かっこよかったっすよね。もう俺も熱くなったよ、なんか。すごいいい気持ちです。早く。なんかこのドキドキ感すごいいいっすね。最高。はい。最高。ギャンガギャンガ。フィリピン。はい。フィリピン。ぽいなと。Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends I won't be ya. Oh God, I've been up early when the sun's out. Not sudden out my own soul, but those real ones they coming now. Oh look who's reaching out. Old friends wanna feed you now. They don't work, so they need it free. Ooh, you reaching out from the west side of that old town. Jim, 見えてんの？Stepping on a landmine now, and he knows my time now. Coming up, I'm on a climb now. Everybody claim they been ballin', but it's looking like they took a time out. Okay, I'm working on a Wednesday, then up again the next day. So and so is popping, man. I skip him like he leg day. Kick it like I'm Pele. I never care what they say. Put myself on Spotify, so every day my payday. それではただいまより本日の第11試合カーザーエマタウツイキ最後まで切るぐらい絶対勝つ3ラウンドだったわかった今の選手いけ絶対勝てるいけ絶対勝つぞいけるいけるぞいけるぞみんなの集中しろ一回集中集中しろ。いけるかも。集中しろ。絶対に。最後まで分かんないから。ラウンド3、ファイナル。細かく。そう、ナイス。怖いから前に出る。ナイスジャブ。おい。入るぞ。
まだ取るだろ。ラスト10秒。まとめろ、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 死ね、まとめろ、気持ちいい、気持ちいい、気持ちいい。試合終了。これよりガチの終了。それでは集計結果をお知らせいたします。ジャッジアキラ10対9、赤エマ10対9、青カサネ10対9、いろいろ予想とか、なんか全然知らないやつらに予想されて、なんか俺はこの場にいるのおかしいみたいな。頑張って勝ったよ、優勝も勝ったよ。あそこで延長まで行って、最後まで出し切って、気持ち出し切っていったのはすげえよ、本当に大したことだ。まあ、ほんまに俺が一番嬉しい、ほんまに格闘技人生1回までも優勝、あの今のところは。いやー、まあ、とりあえず本当になんか良かったなっていうか、すごい久々にセコンド入って、なんかすごい一緒に戦ってる気持ちだったから、めっちゃ汗かいたし、めっちゃ汗かいた。で、本当に久々に人の試合見て、なんか感動したなって。いや、これはね、今日持ってったっすよ、あいつが。いやー、本当にすごいなと思いましたよ、本当に。ずっとなんか練習も見てたから、それやっぱり練習は裏切らないんだなっていうのを、まあ、改めて感じたって感じ。あとです、カザネ、お疲れ様。いやもうね、本当証明してくれてよかった。本当に俺絶対勝つと思ってね、あいつと一緒に戦ってきたから、だからもう本当にね、もう今までで一番嬉しいよ、本当。だからね、本当これでもうあいつの人生もちょっと変わるよ、また、うん、やってきたことも自信になったしね、うん、絶対ベルト任せるから、うん、皆さん見とけよ、見とけよ、絶対にベルト任せるから。まず応援ありがとうございました。会長とずっと見てもらってたやつで、その戦いで勝てたっていうのが多分一番何よりも嬉しいですね。ほんまに今回はそのぐらい見てもらったんで、だしちょっとでも証明できたのならば良かったかなっていう、それが一番嬉しいですね。まだまだこんなもんじゃ止まらへんし、
本気で優勝狙ってるんで、優勝狙ってるっていうか優勝するんで、引き続きよろしくお願いします。もともだちやめろ、これから9月ってブロックしとけよ、9月23まで。友達とかじゃなくて、ほんまに、ほんまに一番強いと思ってるのは僕はチームなんで、ファンの頃チームなんで。自分自身すごく楽しみですね。2ヶ月後に自分がどうやって仕上がってるのか、どんだけ強くなれるのかがめちゃめちゃ楽しみですね。じゃ必ず優勝するんで、横浜に俺を見に来てください。一緒に笑いましょう。